ロザリンド・クラウスはポストモダニズムという潮流に位置するアメリカの美術評論家です。ポストモダニズムという言い方は少し前に流行ったもので、あまり今は耳にしません。当時は脱構築とかいろいろと流行りの用語が飛び交い、デリダとかドゥルーズとかろくに読んでもいない哲学者の名前が飛び交った時代です。少なくともポストモダンの中身は今日の話で突っ込まないことにします。これまでの話で扱ってきた評論は議論の仕方という意味では正統派です。つまり何が問題なのか論点をはっきり示して自分の結論を述べる、結論を補強する理由付けをできるだけ客観的に行う。評論は論文ではないですが、議論に説得力があること、明晰でなければならないという方針に立っています。それがモダニスティックといえばそうかもしれません。ところがクラウスの場合、ポストモダンですからモダンの次ということですね。ちょっと様子が違います。先ほど理由付けが客観的でなければならないと言いましたが、それは論文の世界ではです。評論は学術論文ではないです。どちらかというと文学の一ジャンルです。詩というジャンルをイメージしてもらえればいいのですが、詩が数学や物理の論文のような客観性を持っているものではないですよね。評論はその中間みたいな存在です。自分の好き嫌いで相手をぶった切ってしまうような態度は印象評論といって、褒められたものではありません。でも科学的な証明ができるようなものでもありません。好き嫌いが消えることはないのです。ところでクラウスの文章のあちこちには現代思想に見られる難解なレトリックが頻繁に出てきます。問題提起をしたらその結論を書くというのが論理的な文章の条件なんですが、クラウスは問題提起をしてああだこうだと言って、結局結論を言わないで次の問題提起に移ってしまう。論理という意味では悪いとされている書き方です。結論のイエスノーを言うのではなく、おしゃべりしていることそのものを楽しんでいるかのように論理が堂々巡りをするのです。単に非論理的で下手くそなだけでは困ったものですが、これをあえてやっているとしたら、ちょっと新種の技を使っているんじゃないかと深読みをしてみる必要があります。ところで今回考える対象はピカソの作品なわけですが、ピカソについてどれくらい知っているでしょうか。ピカソの名前は誰でも知っているのですが、一般人からするとゲルニカや花の片側に目が2つあるような奇妙な絵くらいではないでしょうか。画面に示しているのはある人の分類ですが、実はコロコロ自分のスタイルを変え続けた画家なのです。流行りに敏感というか飽きっぽいというか、いろいろなことをしたのですね。20世紀初頭にアフリカがトレンドの時は、中学校の美術の教科書にあったアビニョンの娘たちのようなワイルドな絵を描いていますし、割れたガラスから向こうを見たようなキュービズムというスタイルを開発したり、それにも飽きると普通の写実的な絵に戻ったり、とにかくいろいろなことをしたのです。その中でもピカソ論ではピカソのコラージュがテーマとなっています。左は分析的キュービズムと言われている時期の作品で、右が総合的キュービズムという時期の作品です。画面の右に示しているコラージュというのがここでの話題です。コラージュは新聞記事とか壁紙とか色紙とか自分が描いたスケッチとかを糊で貼り付けて作品とします。
評論としてはその画像を解釈するわけですが、クラウスは無関係とも思える画面外の話をし続けます。雑多な周辺知識が紙の上の画像の周りに貼り付けられたみたいな感じです。例えばマラルメのサイの一振りという詩、詩人アポリネールや小説家ドストエフスキー、アンドレ・ジットの小説偽金使いの文学手法、さらには友人のピエール・デクスや夫人や愛人の名前といった人間関係など、さまざまな範囲にわたっています。それぞれを整理してわかるように話を結びつけてくれたら、推理小説の謎解きのようになるのですが、クラウスは集めてきた情報を散らかしたままで次の絵に話を移してしまうのです。通常の話し方と随分違います。そんなある意味でめちゃくちゃな文章ですが、これが新しい評論のスタイルだとしたら、どう読んだらいいのでしょうか。初めから拒否反応を示すのはやめて、クラウスのピカソ論に収められている記号の循環と題された評論にしばらく付き合うことにしましょう。クラウスはコラージュの視覚的な意義を論じた後で、コラージュされた紙片のテクストを読んでいきます。コラージュの素材となっている新聞はフランス語が得意な人でない限り、ただの模様にしか見えないでしょう。ちょうどパン屋の包装紙に洒落ているだろという意味で、フランス語の新聞を使うみたいなものです。でもフランス人なら模様としてじゃなくて記事の内容に目が行くはずです。これは日本語の新聞でコラージュが作られた時のことを考えれば、簡単に納得してもらえると思います。さて、最初に取り上げられたのが1912年のバイオリンと題されたコラージュです。ここでクラウスが導いたキーワードは多重性です。バイオリンの弦を巻いているところを糸巻きと言いますが、それを右から見た絵と左から見た絵が展開図のように隣り合わせに描かれていたり、バイオリンの胴に開いている穴を F 字孔というのですが、2つの F 字孔が異なった大きさで描かれている点が指摘されています。また1つの新聞紙面を2つに切り離したものを逆に貼り合わせて、バイオリンと背景が図と地の関係をなしていると説明しています。丸い飛び出している部分と丸くへこんでいる部分は同じ新聞紙を切って逆に貼っています。画面のあちこちに見られる多重性をクラウスは二次元平面の中で奥行きを表現する技巧だと解釈しています。しかしクラウスの関心は違った意味での奥行きに向かいます。ここからクラウスの解釈がオリジナルの展開をし始めます。先ほどの話はオチなしでブチッと切られてしまいます。次に取り上げられるのは1912年のテーブルの上の瓶というコラージュです。さっきと同様にクラウスはグラフィックな意味からの議論を始めます。新聞紙を切り取って貼った茶色の L 字型に注目します。短い鍵型の部分をそこだと読めば、縦軸と合わせてこれを軸とする回転体、すなわち瓶を表現していると見えます。そして切り取られた新聞の文面に目を移します。フランス人でなければ無理だと思いますが、ある研究者は切り貼りされた記事を読んで、コラージュが新聞の経済面なのは戦争のニュースと株式市場の密接な関係を示唆しているのであり、カフェの生活ですら世界の出来事に左右される不安定さを示唆しているといった解釈をします。この見解を紹介したものの、やはりクラウスはそうかなと投げるだけです。
ここで取り上げたのはクラウスにとって反対説ですが、これに対して批判や否定をしたりしません。あえて肯定も否定もせず、結論を保留にしたままで、次の論点に移ってしまいます。最も議論を放棄したのではなく、繰り返して同じようなテーマを提示し続けます。最終的な結論を出さずに、堂々巡りのように議論の場面を展開していくのは、ポストモダンという頃の論者にしばしば見られる手法とも言えるでしょう。評論の半ばほどで、グラスとスーズの瓶というコラージュの解釈で、ようやく結論めいたものが示されます。スーズというのは、ピカソが好きだったリキュールの名前です。議論の仕方は前と似ています。ビジュアルな側面の指摘は画面に書き込むだけにして、意味的な指摘に移ります。クラウスは、それまでペンディングにしてきた論点を、文学という異なるジャンルの理論を引っ張りながら説明します。最初に、この作品はピカソがカフェで、政治や戦争について語っている状況を示しているのだ、という研究者の解釈を紹介します。コラージュされた新聞記事が会話の内容を示しているのだという、漫画の吹き出し的に捉える見解です。記事の選択がピカソの政治的立場を示し、作品全体がピカソの主張となっているというものです。ここでようやく、クラウスはこの解釈をはっきり否定します。その論証で、絵画ではなく、文学理論を持ち出します。引っ張られたのはドストエフスキーについて、ポリフォニー論という考え方を提唱した、ロシアの文芸研究者、バフチンです。ポリフォニー論というのは、物語を小説家一人の中に集めるのではなく、登場人物ごとに並列的に捉える考え方です。バフチンはそこに、ドストエフスキーの革新性を指摘しています。逆に、バフチンが批判しているのは、単一の視点、モノロジカルフォームへの収束です。バフチンは単一視点に向かうモノローグ化には2つのやり方があると言います。一つは小説内に飛び交うさまざまな主張を現実世界の反射だとする解釈です。もう一つは異なる主張を介して作者の主張へ結びつけようという解釈です。これらを批判するバフチンの議論によれば、ピカソのコラージュをカフェでの会話の写し絵とか、ピカソの思想表現と見ることは否定されるでしょう。また、バフチンの主張に対話主義という考え方があります。物事を一つの視点のもとにまとめるのではなく、複数の視点が交錯している状況そのものを重視するものです。ピカソに話を戻せば、ピカソが新聞記事を借りて自分の考え方を示しているのでも、カフェの様子を模写しているものでもない。そして、クラウスの論述もはっきりしてきます。すなわち、評論の意義は明快に結論を導き出すことではなく、複数の考えを並列的に示すことになります。ポストモダニズムの評論はしばしば、結論へ向かうことなく、延々と議論していることそのものを楽しんでいるかのように見えたりします。クラウスにとって、導かれた結論の妥当性ではなく、結論を導く過程そのものが評論という作業だと言えるのでしょう。以前に紹介したローランも三浦さんも谷川さんも、自分の主張する結論にまっすぐ進んでいきました。それは論理的な議論ですし、極めて正統派のやり方です。ですが、ポストモダン、ないしは脱構築、いろいろな言い方がありますが、単一の意味へ収束していくのではなく、反対にその他の解釈を導き入れるような評論の態度もあるんだよ、というのがクラウスの戦略と言えるかもしれません。
無関係にも思える異なる世界の考え方を積極的に取り入れるのも役に立つ思考態度と言えることは確かでしょう。今日はこれくらいにしておきましょう。